このクブーのアウトドアキャンプテーブル、結構便利なんだ。軽量でコンパクトだから、ソロキャンプやバーベキューに持っていくにぴったりだよ。焚き火を囲んで使える丸型テーブルで、耐水性もあるから、アウトドアで使うのにバッチリ。高さも調節できて、昇降式なので、使いやすさは二重丸。収納袋もついてるから、持ち運びも楽ちんだよ。ただし、大人数での使用には少し狭いかもしれないし、バーベキューなどで使う場合、熱に弱い部分があるから、注意が必要だよ。それでも、アウトドアで楽しい時間を過ごすのに便利なテーブルだから、おすすめ。